こんにちは、目黒区の自律神経救世主、原町接骨院、久松です。いつも動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。今回も自律神経の症状、その他の症状でお悩みの方にお役に立つ情報を提供いたします。今回はですね、梅雨寒の時に気をつけていただきたいことについてご説明いたします。梅雨時期に入り、暑い時もあれば寒い日もあります。そういう寒い時のことを梅雨寒と言うんですけども、その時に、気をつけていただきたいことが1点あります。それはですね、水分をたくさん取ってください。梅雨寒の時に、気温が低いからあまり水分を取らないという場合があります。しっかり水分を取るようにしないと、体が水分不足になり、腎臓が疲労します。腎臓が疲労してしまうと、腎臓のそばにある大腰筋という筋肉を圧迫してしまい、ひどい腰痛やぎっくり腰を起こしやすくなってしまいます。ですから、温度が低くなったこの梅雨寒の時、くれぐれも油断しないようにお気をつけください。水分は1日2リットル、それを目標に毎日しっかり水分補給をしてみてください。これでぎっくり腰になる方も本当にいらっしゃいますので、十分ご注意して水分をとって、梅雨寒対策してみてください。また温度が低いんで、さらに体を温める必要もありますから、しっかり軽い運動、そしてぬるい温度での10分から15分の入浴、それもぜひ取り入れてみてください。今回も動画を最後までご覧いただき誠にありがとうございました。それでは梅雨寒ね、対策、水分しっかり取るようにしてみてください。